お前の寝顔を眺めるのも結構いいもんだな。恥ずかしがんなよ。もっとこっちに来い。ほらほら、いつまで寝てんだ。まだ寝てない。いつも無理ばっかしやがって。本当に感謝してんだぜ。これじゃどっちが守られてんだかわかんねえな。おいおい、もうこんな時間だよ。たくせわしねえご時世だぜ。続きはまたね。愛してるぜ。俺は幸せ者かもしれねえ。一番大事なものを見つけることができたからな。大事なもの？お前だよ。